86.3 Fujisan Go Go FM。 もしもし、カメさん。もしもし、カメよ、カメさんよ。時刻は12時32分です。ここからはもしもし、カメさん。亀井さんの気になる素朴な疑問をプロの方、専門家の方に聞いてみようというコーナーです。今日は最近また人気が再燃しているというアナログレコードの魅力教えてということで、御殿場市東山のライブハウスリンコロマスターの小澤隆夫さんにお電話がつながっています。小澤さん、こんにちは。どうもこんにちは。ご無沙汰しております。今日はよろしくお願いいたします。こちらこそよろしくお願いいたします。まずは改めてライブハウスリンコロさんについてご紹介いただきたいと思うんですが、はい、オープンはいつで、どんなライブハウスさんでしょうか？オープンそのものはもう15年目になります。15周年。そうです。はい、はい、コンセプト的には、はい、ノンジャンルでとにかくいい音楽をいい音で流す、うん、っていうのがまあコンセプトですね。そう、いい音なんですよね。ありがとうございます、はい、以前に私もお邪魔させていただきましたよね。はい、はい、で床がまた変わってて、はい、はい、カーペット敷いてあるんですか？そうです ね、フロアが土足厳禁になってますそんなユニークなライブハウスって靴脱いでくつろいでっていう感じで、はい、そうですね。でも子供も楽しめるような空間になってます、ね、なんですよね、はい、さて小澤さん、アナログレコードにも造詣が深いと伺っていますけれども、はい、アナログレコードコレクションはどのくらいになりますか？シングル版も合わせればおそらく6000枚ぐらいになると思います。6000枚。はい、そうです。うわ、これは買い集めてっていう感じですか？そうですね。一時期レコードがすごく安く中古で出てた時がありまして、はい、その時にも結構買ったんですけれども、はいはい、その前から3000枚とかはあったと思います。はい、かなりのボリュームになりますよね。スペース的にも重さ的にも。そうですね、2階にそれ全部載せてあるんで、はい、床が抜けないか心配なんですけど、ね、はい、よくピアノなんかを2階の部屋に入れるとき床を補強するって聞きますけど、はいはい、レコード6000枚も結構床強くないと怖いですよね、はい、そうですね。一応大工さんと設計士さんに設計してもらって作ってもらったんで、はい、そうなんですね、大丈夫だと思います それだけね、アナログの魅力にハマって買い集めていらっしゃると思うんですけれども、はい、そもそもの出会いっていうのはいつ頃で、最初のレコードとかって覚えていらっしゃいます？僕が幼少の頃は、まあ、もちろんレコードしかなかったんで、多分小学校の低学年ぐらいの時に、はい、アニメソングのレコード、赤いレコード版で、はい、スーパージェッターとかマッハ55とかのを買ったと思うんですよ、はい、そのシートとかって言われていたような、そのシートではなくて、ではなくてですか、赤いカラーのレコード版。あ、はい、そうなんだ、はい、はい、あ、そうか、アニメソングから入っていたそうですね、はい、ですね、はい、大事に聞きましたよね、子供の頃。はい、もうすごく好きでした。そうですよね。でそこからスタートして今や6000枚ということですが、はい、今はね CD とかもうそもそもそういうものじゃなくて iTunes でダウンロードみたいな感じで皆さん音楽ってコレクションされると思うんですけど、はい、やっぱりレコードって全然そういったものとは違うと思うんですが、小澤さんが感じている違いや魅力ってどんなところ？それを語り出すとおそらく何時間にもなってしまうんで、ね、簡潔に言うと、はい、ワクワク度ですかね。ワクワク度、はい、例えばジャケットの大きさ30センチ四方の大きなジャケットのデザイン性、アート性とか、そうか、はいはい、あとはレコードをターンテーブルに乗せる時の慎重さ、うん、そしてそこに針を落とす時のワクワク度、音が鳴るまでの、はい、そしてレコード A 面 B 面あるんで、それが2回味わえるんです、ワクワクが確かに、あ、はい、そうか、はい、B 面の1曲目どんなのだろうとか、そんなことをなんか楽しみにワクワクしながら以上レコード聴いてます。あ、そうか、はい、ですね。ジャケ買いっていうのもそもそもレコードのジャケットってサイズも違うし、はい、見て楽しめるものですもんね。そうなんですよ、まずそこで出会いますもんね、はい、音楽に、はい、
普通にすごい有名なアーティストさんのジャケットとかもあるじゃないですか、はい、アンディ・ウォーホルとか、はい、横尾忠則さんとか、そういう人たちがあの作ったジャケットとかも素晴らしいですし、それをちょっと CD では味わえないかなっていうのはあります、はい、そうですよね、はい、でレコード盤取り出して、はい、盤を載せるとき確かになんか全然違いますよね。あ、はい、音色の魅力、音色の魅力っていう部分ではいかがですか。ここはまあなかなか難しい。語るとさらに長いんですけど難しいですよね。あの、うん、音はカセットとか CD とかストリーミングとか、うん、各それぞれにいい音とかっていうのはあると思うんですけれども、はい、レコードの魅力はやっぱり音が柔らかいところですかね。柔らかさ、はい、尖ってないっていうか、うんうんうん、はい、そんな感じです。あもうあの掘り出すとキリがないから、もう今日はさらっとさらっとな感じでお互い どうするっていうかね、感覚でしか語れないのは悔しいですけれどもねそうですね、本当はね聞きながらねおしゃべりしたいところなんですけれども、あと具体的なスイッチをこう取り出してもなかなかそれ伝わりにくいんで、はいはいはい、またねスピーカーによっても違ったりなんていうところもあるかもしれないんですけど、はい、あのリンコロさんではこのアナログレコードの音を楽しむイベントっていうのも行われているそうなんですが、はい、そうですね、あの、はい、週末の通常営業の時にはアナログレコード持ってきていただければかけさせていただきますし、はい、あと月に1回最近 DJ イベント始めまして、これは特にレコード限定というわけではないんですけども、皆さんやっぱ DJ の方々レコード持ってくる方が多いんで、あそのレコードをちょっと普段より日常で聞く音量よりも大きな音で聞くっていうのが、これすごいいい音するんで、ぜひ足を運んでもらえると。いいね、なんていうタイトルのイベントですか？円盤同好会。UFO でなくってっていう。そうです、あの円盤。コンセプトが、はい、宇宙一低い DJ イベントっていう、ーハードネスピー。そういう意味の低いなんですね。誰でも参加できるっていう。はい、あの DJ の皆さん、じゃあ重いレコードを担いで。はい、集まってくるわけですね。皆さんかなりたくさん持ってくるんでしょう。でその場のノリで雰囲気でこうパパパッと選んで、一応こうなんかタイム、あ、多分セットリストみたいなのを組んでると思うんですけれども、ただその場の雰囲気でパッと変えたりできるのが DJ さんなんで、多分その、うん、3倍とか持ってくるんじゃないですかね。あ、そうなんね。そのライブ感もまたいいですし、はい、それがレコードの音で楽しめるっていうの素敵ですね。はい、次回のその円盤同好会は開催日時決まってますか？7月の7日になります。あら、七夕だ。そうです。はい。円盤に出会うのもいいかもしれないですね。もう本当にそうです。うん、7月7日は、はい、何時ぐらいからスタートで、チャージとかどんな感じですか？ 6 時会場、6時半スタートになりますね。はいはい、で12時までやります。お、各 DJ さん30分の持ち時間でもここいっぱいになってるんですけれども、はい、はい、がっつり音楽、うん、ずっとなかけっぱなしでいくんで、はい、はい、興味のある方はぜひ足を運んでください。そうですね、そんな七夕の楽しみ方も良さそうですね。はい、はい、改めてリンコロさんの場所とあのお問い合わせなどの連絡先教えていただけますか？そうですね、はい、うちの住所で今検索してもまだ出ないんで、ちょっと前に移転されたんですよね。そうです、はい、目標としては、はい、ゲームセンターのアクトさんを目標にしていただけると、はい、たどり着くと思うんです。でゲームセンターのアクトさんの住所が296の1番地になってますので、東山296の1、はい、はい、その裏側にリンコロがあります。わかりました、はい、参加したいという方お問い合わせなどはどちらに、お電話番号、電話番号090-9905-3779まで問い合わせていただければ。ありがとうございます、はいはい、そしてリンコロさん の日記ブログの方でもね、いろいろ情報を紹介されてますので、はい、皆さんぜひそちらも ねチェックしていただきたいと思います、はい、では最後に、はい、リンコロマスターの小沢さんから今日リクエストをいただきたいと思いますが、はい、はい、お送りしましょうか。ご紹介お願いします。まあ、今まで普通に歌謡曲とか聴いてていいなとは思ってたんですけれども、はい、初めてこう血が騒いだ曲っていうのがありまして、はい、はい、それがあのローリングストーンのジャンピングジャックフラッシュだったんですね。はい、はい、それを良ければリクエストしたいんですけれども、はい、ありがとうございます。 ありがとうございます。はい、ではお送りしましょう。小沢さん、今日はどうもありがとうございました。どうもありがとうございました。もしもし亀さん、はい、こちらこそ。今日のゲストは、はい、御殿場市東山ライブハウスリンコロマスターの小沢隆夫さんでした。1、2、3